きました。ストロングアイヘディングドッグ。ああ、綺麗。普通に読んで言うと、名前の予定なんです。名前がね、ひーちゃんって言うんですけどね。ちょっと私が気になって、ちゃんとして動かしてもらいましょう。ご覧ください。顔が白いので。Ah, tu macam tadi dah tu ha, anjing ha. Ada anjing dia. Kakkoi. Kakkoi, 撮れる。うまいね。